はい、お家に帰ってきました。今日はアジが12匹大量でした。これからさばいていく。はい、カツオと、今日は千葉県勝浦市の松部漁港に来てます。ちょい投げと、サビキ釣りで頑張りたいと思います。よろしくお願いします。激横フグ、黄色いラインが入ってます。はい。また海卵です。かわいい。下枕、かわいいです。怖い。
夕方5時過ぎてからアジが回ってきました。からのわかめピースで3匹目です。もうちょっと頑張ります。アジ釣れました。ちょっと大きいです。また釣れました。また来た。アジ。爆釣です。ああ、来たよ。大きいアジ。大きい。20センチぐらいありそうなアジです。重たい。